皆さんこんにちは、こんばんは。最終回の今回は、回転処理を習得してみたいと思います。で、その前に、まずですね、タイトル詐欺にならないように、ゲームとしてのね、体裁を整えたいと思います。まず X と Y、プレイヤーの座標とで、プレイヤーの描画をします。で、プレイヤーの描画は、ちょっと、簡単に済ませるために、これか。こんな感じで。同じ形で色が白の物体をプレイヤーということにしたいと思います。ああ、そっか。X とかじゃダメだな。すいません。プレイヤーの X、プレイヤーの Y にします。で、ここにいるのがプレイヤーですね。次に、スコア表示をしたいと思います。文字表示はですね、ちょっと OpenGL 難しいんで、ライブラリにある機能をそのまま使います。で、ちょっと、そのライブラリの機能の都合上ですね、depth テストはフォルスにします。で、スコアの変数を、コアと得点、これで、ここに出てますね。視点を変えちゃってるからいけないですね。ロードアイデンティティと、これでここにスコアが表示されます。次に、このゲーム動きがないですけれども、セットフレーム、これもライブラリの機能です。ちょっと、とりあえず1とかにします。わかりやすく。で、これが呼ばれるようになります。で、ここで、スコアをインクリメントと、再描画。これでどうなるかというと、こんな感じになります。ね。これはどういうことかというと、初期化をしてないからですね。前のフレームの情報にどんどん蓄積されていくということで、描画のたびに、クリア処理をしましょうってことですね。これと同じ理屈ですね。で、コピペしてこう書いてもいいんですけれども、こんな感じで一度に初期化できますから、バッファー、ビット。いいですね。で、あとは、ね。描画のたびに乱数動かしてるので、毎フレームごとにね、この、ピンクの建物のね、位置が変わるってことでね。例えばこれ60とかやったらね、こんな感じになるわけですが。これじゃあ当然ダメなので、フロート、TX にしよっかな。イコール、ニュー、
ロと、まあ、100とか ?100 じゃなくて30とかでしたっけ、忘れちゃった。30でしたよね、秒が数。うん。で、これはやめて、tx,ty,dx,ty と。で、乱数は、まあ、ここら辺りかな。うん。tx のレンクス。まあね。tx と ty のね、配列の長さが違かったらどうすんだっていう感じですが、まあ、そういうことはね、ないという前提の怪しげなプログラムになってます。うん。これで、スコアだけね、上がっていく感じですね。今度は、プレイヤーの移動ですね。ゲーム内容はですね、ワンキーアクションにします。まあね、当初の予定とだいぶ違いますが、まあいいんですよ。で、なんだ。まずは、px プラスイコール、まあ、す、x だからコサイン、アングルかな。こんな感じにしてみます。これで動かすと、ダブルを振ろうとに、硬いこと言うなよって感じ。これがダブルだと困るのかな。うん、困るな。で、こっちはサインだ。x がコサインで y がサインですよね。うん。これで動く。もうサインコサインとかね。年取ったら使わないですよね。やっぱりこういうのはね、若いうちじゃないとね、なかなかね、厳しいですよね。で、もしキーが押されてたら、アングルプラスイコール 1.0f32 とかかな。うん、こんな感じ。ちょっとあれか、まあこんなもんかな。16、いや8ぐらいでどう。まあこんなもんでしょう。いや、16ぐらいがいいかな。うん。うん、やっぱり移動が早すぎるんだ。このぐらいがいいな。いや、まあここはこだわるとこじゃないですけどね。ああ、こんな感じでいいや。うん、で、あとは、キーイベントを取得して、まあ、これも、まあ、ライブラリの機能ですね。まあ、ちょっとライブラリの話はいいや。キーが押されたら true にして、離されたらフォルスにすると。これで、うん。こんな感じで、押してる間は、何っていう感じで、まあ、この、ワンキーアクションですよね。まあ、ちょっとラジコン的な操作で難しいですけれども、まあ、これで、この、これなんだ、ビルに当たんないようにするみたいなね、ゲームっていうことで、ね。あとは当たり判定つければいいんですが、まあいいですよね。
当たり判定は、この、何？ポリゴンが重なってるかどうかみたいな厳密な判定は、ぶっちゃけて言うとすごい大変なので、まあ単純にね、建物と自分のね、距離を測ればいいと思うんですよね。というわけで、まあちょっとそこまでは、まあそれは別にね、3D が簡単難しいって話と関係ないと思うので、まあ興味がある方は、ぜひ自分でやってみてください。ではこれで、ゲームとしてね、一応 ゲームだと言い張れなくもないものがね、できたとね、勝手に個人的に思うので、ゲームとしてはここまでにしたいと思います。で、やっと今日の本題。ローテート F。アングル、XY、Z。で、アングル割る 180× マス π かな。これで動かすと、ダブルフロートうるさいな。あれ、アングルが、あ、そっか、マスがあれなのか。ゲームはフロートだっていう。デフォルトをダブルにするなって話ですよ。あれ？こうか。あ、できた、できた。この直方体がね、3面分しか 定義してないので かなり裏側を見ると不自然ですけれども、まあね、その角度に応じて、くるくる回るということですね。まあ、この 3面分しかないので 逆に分かりやすいですね。どういう挙動をしてるかね。なんせ陰影がないから。ということです。では、これのですね、公式のマニュアルですね。こうなります。まあ、トランスレートの時と同じですね。ダブルとフロート。で、まあ、さっきからね、ダブルの問題で引っかかってたから、じゃあダブルでやればいいじゃんっていう感じなんですが、まあ OpenGL ES はね、フロートなので、フロートが主体なので、フロートで通します。まあ、ダブルとかね、ゲームにいらないですよね。で、アングル XYZ ということで、詳しい説明はここに書いてます。私は英語が読めないので、わかりません。まあね、アングルはわかりますよね、角度と。じゃあ、こっちがちょっと難しいと思うんですけれども、まあ、XYZ って何なの？っていうことなんですが、まあ、物体を回転させるって言っても、じゃあ、どこを軸に回転させるのかっていうことですよね。まあ、今はね、車が曲がるみたいな感じの回転でしたけれども、じゃあ、例えば、現実世界で言うと、まあ、鉄棒、逆上がりしましょうとか、って言ったら、あれは、ああいう回転じゃないですよね。で、なので、回転軸ですね。Z 軸で回転しなさいっていうのが、この指定になります。まあ、これで、すべての説明が終わりました。まあね、ここでもう終わりかよってね、思われる方もいらっしゃるかもしれませんが、まあ、OpenGL ね、例えば Android で本格的なゲームを作りたいとかって思うと、大体ね、サイトとかにはね、本格的にやるなら OpenGL 必須ですよとか書いてあって、じゃあやってみようかって言ってね、まあ、気楽な気持ちで挑むと、まあ、挫折する割合がね、まあ、高い分野なんじゃないかなと思うんですが、まあやっぱり確かにね、この初めの一歩二歩あたりがね、OpenGL、まあすごい鬼門というかですね、なんていうんですかね、とっつきづらいっていうかね、踏み出しづらいのは、確かにそう思うんですけれども、
まあ、その最初のね、難関をくぐり抜ければ、あとはね、比較的ね、まあ、面白いって思えるかどうかは別として、まあ、そんなにね、ああ、もうわかんないや、いいや、っていう感じにはならない分野だと思うんですけどね。で、じゃあ、その最初の一歩二歩を踏み出すのに、まあ、なんて言うんですかね、どんなサイトがいいですかとかね、聞かれたとして、まあ、素晴らしいサイトね、世の中にいっぱいあるんですけれども、残念ながらね、ちょっと情報が古かったりとかっていう感じで、まあ、今やってることも古いんですけれども、ただ、一応これで学んだことは、2016年現在で使われている技術の、まあ、基礎の部分に、該当すると思うんですね。まあ、概念的にはこれと一緒なことをシェーダーとかでやってるんですけれども、まあ、まあ、プレステ1レベルだったらね、この知識プラスアルファぐらいで作れそうですよね。ということで、まあ、この動画が、OpenGL の初めの一歩二歩にね、役立ってね、もらえれば、嬉しいです。では、最後までご視聴ありがとうございました。